政府のエネルギー基本計画案では原発再稼働を明記し、経済活動を支える電力の安定供給が最優先という方針を押し出しました。ただ将来像については依存度を減らすと曖昧で、原発比率や時期などの明記は見送られました。自民党の脱原発派からは早速反発の声が出ています。中継です。会議の中で脱原発派の議員からは、原発に依存しない社会を作るのが自民党の公約だと計画案の玉虫色の表現を批判しました。原発に依存しないということは、核燃料サイクルや再処理というのは必要なくなるわけですから、それを見直すということをはっきり書く。これに対し原発推進派も、日本がやめても世界の原発は残るので技術を持ち続けることが大事だなどと真っ向から反論しました。安易にですよ、感情論だけで原発をやめてしまうという方向に走れば、それは中長期的には国益にならないと。脱原発依存を主張する公明党も今日から議論がスタートし、与党としては来月中に意見をまとめたい考えです。原発の将来像をどこまで具体的に書き込めるのか、政府に対する与党側の力量が問われることになります。